ついに始まったわね。でも一緒にこの城を守ったエルウィンが敵になるなんてエグベルト、どの面下げてきやがったんだ。相変わらず威勢のいい男だ。これ以上帝国軍の進撃を許すわけにはいかねえ。このカルザスをあなたたちの思い通りにはさせないわ。研鑽は怠らん。我が敵を撃て。我が敵を撃て。
俺は強くならなきゃいけねえんだ。私にはここだけは中央突破だけはさせてはこれに耐えられるか勝つぞ